はい、こんにちは、ポイズンです。今日はですね、これから沼津に行きます。J3 最終節、グルージャ盛岡対、アスルクラロ沼津、グルージャ盛岡の優勝、そして昇格がかかってます。絶対に勝ちましょう。それでは行ってきます。レッツゴー。絶対勝ってくれ。はい、川崎大師に来ました。ここは厄除けで有名なので、明日のグルージャ、災難から逃れられるように、お願いしていきたいなと思います。あの、おはようございます。12月5日日曜日、ついに、決戦の日となりました。はい、ということで、沼津に到着しました。今ですね、ちょうど9時くらいなので、まだ、試合まで時間があるので、沼津港、港の方に行ってですね、ちょっとご飯でも食べたいなと思います。行きましょう。30分くらい駅から歩いてきて、ようやく、沼津港エリアに到着しました。まずこうと、今9時46分。すごい、ここは行きたかったとこなんだけど、ちょっと今日は時間の都合上行けないかなと思ってます。いろんなお店あるから食べてる人もいる。もうちょっとぐるぐっと回ってみましょうか。めっちゃ美味しそう。すごい、キンメかな、キンメとアジとかな。あべはんぺん、絶対うまいな。すみません、じゃあ黒はんぺんのスティックフライ、はい、いいですか、一つ。はい、残留おめでとうございます。僕今日盛岡から来たんですけど。本当ですか。今日沼津と試合で、ちょっと今日は優勝と昇格決めようと思って。はい、お待ちください。決めてますね。お待ちください。はい、勝てば優勝です。今日勝てば優勝で、まあ、引き分け以上で、まあ、一応昇格はできるって感じなので、ちょっと気合い入って今日は沼津まで来ました。多分勝ちますよ。いや10秒勝負が強いから。なるほど。確かに。それはちょっと清水的には 絶対に。なんか有数で、清水の有数で10番とかつけてたって聞いてたんで。そうですね。そう。期待してます。今日よろしくお願いします。よろしくお願いします。ちょっと柔らかに。どうぞ。うまっ。とりあえずもうみんな集合って感じで。仲良く。久しぶり。燻製のなんか燻製なのかな。スモークして、サバ節。そうね、サバをスモークしてオリーブオイル漬けしたみたいな。とりあえずじゃあアジを食べようか。うん、はい、4名で、はい、本当にすごいな。はい、段差ありますんでね。はい、すげー。一番奥へどうぞ。はい、まずはレオナルドは今日来れなかった。レオナルドは今日来れなかったのよ。どうぞ。あいつ気合が足んねえな。よし、じゃあ勝利を願って乾杯。ウィース。
氷味ですね。出たおい出たー、ちょっとピクピクしてる、はい、だから動いてる動いてる こっちの方がいいですね、はいどうぞ、すげえ、え、マジだ動いてる、一足先にいただきますね、え、マジで動いてるよ、すっげえ、あえてなんか何もつけずにいってみようかな、うわ歯ごたえすごいな、確かに食感がすごいね、ブリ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 というか反発がすごいな、うんだね、でも忙しそうだったからそんなに真面目に働いてたでしょいやまさかこの年でバイトするとは思わなかったそうなんだよ、美味しい、うん、たまに友達出たりするじゃん、うんうん、こうやかな、こうやでしょ、うん、こうやも一回出たね、なんかファイターズのやつは許してないでもさあ、あ、駿河丼ってあるよ、ほら生しらす桜エビ、あーそれかこれか、醤油で溶いて、生姜醤油で、はい、はい、生姜醤油ね、生じらすでかけなくてもいいんだけど、うんうん、桜エビにポン酢をかけると、うん、ご飯にポン酢の味が染みちゃいます、うんうん、それでよければかけてください、あーなるほどなるほど、つけながら食べた方がいいかな、なるほどなるほど、結局皆さん最高弁当かけちゃういただきます、うん、ちょうどいい塩気だね、これね、うまいね、うまい、これうまいねただやっぱしちょっと醤油かけちゃうな、これエビもいっちゃおうか、うまいね、美味しいけどこれめんどくさくないよ、うん、うん、いや、あ、やっぱ確かにでもポン酢の方がいいね、あの桜エビのいいですね、ありがとうございます、いいね、いいね、これは岩手じゃ食えない、さえまる、さえまるおじさんって人がやってる店、そうですここがあの刺身が美味しいんだ、ええ、へー、明日か、明日かスタジアム的な、お、グルージャのバス来てるね、さあ来ました、いますね結構、ビール探そう、ビールどこだろう、でもどっかにあるかな、この2種類はあの樽生で、はい、これが IPA で、はいはいはい、ハハハハ
こんだけの差があるんだね。 J1 はいくらなの？ J1、J2、J1 も結構差あると思うけど、でも多分 J3、J2 との差ほど…そんなないよ。